こんにちは。宇治家高速鉄道です。突然この音声で失礼します。今回は、ビデオチャプターという、YouTube のシークバーに、動画のチャプターを反映させる方法を紹介します。とは言っても、何のことを言ってるのか、さっぱりわからないと思うので、百聞は一見になんとか。まず実物をお見せします。これが、ビデオチャプターです。動画の再生時に表示される赤いやつ、いわゆる、シークバーが、いくつかに分かれていますね。これは、私が自分の動画の概要欄に記載した、チャプターが反映されたものです。再生秒数の横や、シークバーのサムネイル下に、チャプターごとの名前が表示されていて、便利ですね。どうやら、これは2020年4月から公開された YouTube のテスト機能のようです。従来の YouTube のチャプター機能と何が異なるかというと、従来は時刻を点で指定して名前を付けているのに対し、これは点と点の間を指定してチャプター名を付けています。設定方法は今までとよく似ていますが、そのチャプターが持つ意味合いが、今回紹介するビデオチャプターでは全く違ってくるのです。ただ条件さえ揃えば、どんなクリエイターの方にもできる技ですので、迷わず活用していきましょう。ほんじゃ、解説、はじめ。ここで一つ。概要欄にタイムスタンプを貼り、指定の秒数にアクセスする方法自体は、すでに別の方々が紹介されています。この動画は、概要で時刻を記載するだけなら知ってるよ。って方向けに作ってますので、今それを知りたいんだぜ。って人は他の方の動画を見てください。最初は今までと同じように、チャプターを作成していくわけですが、もちろん、概要欄に時刻と内容を適当に並べて、それだけで、ビデオチャプターになることはほぼありません。チャプターがシークバーに反映されるには、いくつかの条件がありますので、それらを、すべてクリアする必要があります。今回は順を追って説明しますので、条件は最後にまとめたいと思います。1. タイムスタンプ作成。はじめに、チャプターの元になるタイムスタンプを作成していきます。まずすべて半角の数字とコロンでチャプターを分割したいところの時刻を欲しいままに並べていきます。これをタイムスタンプと言いますが、自分の動画にビデオチャプターを適用させるには、この時一番上のチャプターを必ず0分0秒に設定することと、チャプターを時系列順に正しく並べることが重要です。横方向に並べると、同じ行にタイムスタンプが複数個配置されてしまい、その行の2つ目以降は無効扱いになります。同じように、同時刻を複数個縦に並べてしまった場合でも、その中の2つ目以降が無効扱いになりますので、注意してください。2. チャプター名指定。次に、タイムスタンプの横に必ず3文字以上のチャプター名を入力していきます。チャプター名は次のチャプターまで表示され続けることを考慮した名前にする必要がありますね。タイムスタンプがある一行全部がチャプター名としてアドレス指定されるため、タイムスタンプの左に挿入しても、チャプター名に空白や記号を挟んでも、そのまま名前に反映されます。同じ名前のものを複数個並べても、同じ名前のチャプターが一つずつ生成されるので、チャプターだけ分けたいという方は、思う存分コピペしましょう。ただし、他のチャプターより名前が極端に短いものを作ってしまうと、そのチャプターのみが無効扱いになることがあります。すべてのチャプターはなるべく均一な長さにするのがベストです。ちなみにこの部分にリンクを入れると、その部分だけ表示されず、リンクなんてなかったことにされます。リンクは違うところに貼ってね。3. 概要欄で気をつけること。さて、ビデオチャプター完成までもう少しです。チャプター部分以外にも、概要欄全体で満たさなければならない条件があります。
それは、チャプター部分以外の、タイムスタンプがないことです。そんなの、自分の動画の概要欄にあるわけないと思った方も、もう一度確認です。そう、ビデオチャプターとは別に、普通のチャプターとして従来の方法で時刻を記載する、なんてことはできないのです。自ら時刻を指定する他にも、説明書きに、何時何分と数字で記入することがあれば、その時刻部分が、タイムスタンプになってしまうことがあります。もし、どうしても、時間や指定する秒数を記載したい場合には、コロンを全角に変えることで、タイムスタンプ扱いにならずに、伝えたいことを伝えることができます。ちなみに、タイムスタンプが順番通りであれば良いので、従来のチャプターを1秒間のみにして、ビデオチャプターに組み込んでしまうのも、一つの方法かと思います。4. その他できることできないこと。ビデオチャプターは、分割されていても、上からの順番が正しければ、有効になります。間の行に文章を入れても良いので、様々な使い方があります。概要欄も、シークバーも、見やすくなるような動画を心がけましょう。ただ、1時間0分0秒など、タイムスタンプを切りのいい時分に設定してしまうと、エラーで、そのチャプターのみが無効扱いになることがあります。残念ですが、1時間0分1秒など、1秒だけずらして作成しましょう。また、チルダや波出し、ハイフンなどをチャプター名に入れると、稀にですが、ビデオチャプター全体が機能しなくなることがあります。この原因はさすがにわかりません。変更を保存する。以上の手順で作成すれば、ほぼ間違いなく、ビデオチャプターが機能します。お疲れ様でした。もし機能しなかったら、どこかでミスがないか、もう一度確認しましょう。せっかく、作成したチャプターが消えてしまったら悲しいので、YouTube、スタジオの変更を保存することを忘れないでくださいね。6おさらい。最後に、これらの条件をすべてクリアしなければ、ビデオチャプター機能を使うことができないであろう、重要なポイントをまとめます。1つ、0分0秒のタイムスタンプがある。1つ、タイムスタンプが上から順番通りに並んでいる。1つ、タイムスタンプが1秒に1つである。1つ、タイムスタンプが重複していない。1つ、概要欄にビデオチャプター以外のタイムスタンプがない。1つ、チャプター名が3文字以上である。1つ、チャプター名が他のチャプター名と比べて短すぎない。この他にも、タイムスタンプの時分が切りの良すぎる数字であったり、チャプター名にチルダや波出し、ハイフンが入っていたりすると、エラーでビデオチャプター全体が機能しないことや、チャプターが一部抜けてしまうことがありますので、注意が必要です。ここまでご視聴いただき、ありがとうございました。ビデオチャプターはとても良い機能ですので、自分の投稿動画にチャプターをどんどんつけていくことを強くお勧めします。余談ですが、私は概要欄の編集の際、メモ帳などで別ウィンドウにした方が作業しやすいと思います。どうせ後からコピペするので、慣れている方は概要欄で直接作成してください。私も自分なりに試行錯誤したまでですので、公式から発表される手順や適用ルールと多少異なることがあるかもしれません。が、方法は間違っていないと思いますので、多少は多めに見ていただければと思います。ほんじゃ、解説、終わり。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。